大丈夫です。はい。あ、いえいえ、とんでもない。趣味です。ピアノジャックっていうユニットの曲、台風っていう曲なんですけど、ちょっとご存知ないかもしれないんですが、なんか聞いたことあります。ちょっとだけ有名かもしれないです。それの代表曲の台風っていう曲です。ご自身でそれを弾きながら、ちゃんとスコアが楽譜があるので、それで練習して、でも楽譜通りじゃないので、そこはちょっと聞いてアレンジしたりとかはしてますけど。ありがとうございます。子供の頃からやってたんですけど、しばらく休んでて、でピアノジャック弾きたくて7年前ぐらいから再開しました。ピアノやる